こんにちは、福岡です。宮崎です。今回は福岡大環状線に乗ります。村野さやかか？ちゃうわ。ちゃんと路線名で言えよな。はい。地下鉄空港線に行きます。すごかで行くんだな。10時20何分の快速西から追記に乗車します。次はイオン博多旧市街口です。博多市街口、降り口は右側です。乗り降りのお客様のために扉付近を広くお開けください。次は中津川端です。博多座福岡芦屋新幹方面のお越しの時は貝塚方面をお待ちください。乗り降りのお客様のために扉付近を広くお開けください。次は天神です。西鉄天神大牟田線はお乗り換えです。平塚方面へお乗り換えは西鉄天神大牟田線はお乗り換えです。降り口は右側です。扉付近の方は手を挟まれないよう扉にご注意ください。
次は11時発特急大牟田駅に乗るよ。今回乗る車両。かっけー。なんかお隣さんどこかで見たような。確かに。お待たせしました。大牟田行き特急です。次は役員です。役員の次は大橋に止まります。The next stop is 役員。少し間もなく着工線にお越しのお客様は次で降りてください。もつ鍋一富士今泉本店へお越しのお客様は次でお降りください。車内にお忘れ物のないようご注意ください。車内にお忘れ物のないようご注意ください。いくらなんでもついてきすぎだろ。西鉄久留米に来ました。あれだよな。久留米大学に来たけど、ついてきすぎだろ。鳥間九大本線で夜明けまで行きます。お
とうございます。夜明けです。13時12分添田駅のバスに乗るよ。確か BRT だったね。